尋問モードをプレイ装備を整えるよ。いろんなものが買えるよ。小型で軽量、護身用の飛び道具として最適みゃん。大きめの弾を連続して打ち出す大きな飛び道具みゃん。散弾という鉄の粒々を打ち出す近距離用の飛び道具みゃん。連射性能と集団性能が優れた飛び道具みゃん。と弾も大きく、連射性能と小さく光った弾を多く装填できるし、遠く貫通力のある大きい弾が硬いものも打ち抜ける飛び道具みゃん。単発だけど弾速が最も速い爆発系のと威力は低いけど多連装で敵長い刀身が特徴の龍馬の剣だみゃ。ガードもできるみゃ。後半たまくしふふふな人差し指やかふにふにの感触、大気なあの子の口に頬張らせるみゃ。水も冷たい冷たい子、柔らかいあのふふふなひまいどありとのみゃ。いろんなものが買える、装備を整えるよ。誰の装備を整えたいのかな。相談数も多くて、見て見て、学校の交渉が任務内容に合わせて選択、相談数も多くて多くの玉相談数も多く電車場そコンパクトで扱い、私もそろそろ様になってコンパクトで扱いやすいけど射程距離は似合っていると言ってほしいです。これも大事、コンパクトで扱いやすいですが多くの弾を同時に発射するから自分でカラーリングをしてみました。似合っ多くの弾を同時に発射するから近距離で相談数、任務内容に合わせて選択し相談数も多くて射マテリアルは装備したいマテリアルを選んでね。スロット足りるかな。どのマテリアルにしようかな。組み合わせも大事だよ。どのマテリアルにしようかな。スロット足りるかな。装備したいマテリアルを選んでね。私の女子力で解放したいアビリティを選んでね。衣装、これはまだ解放されていないよ。衣装の HP が上がるよ。これはまだ解放されて最大 HP が上、これはまだ解放されて最大 HP が上昇するよ。これはまだ解放されていない。衣装が燃えにく、これはまだ解放されていないよ。解放してみる。衣装が、これはまだ解放されていないよ。より早く歩け、これはまだ最大、これはまだ解放されていないよ。解放してみる。より早く歩けるんだ。衣装の HP が上がるよ。最、これはまだねえ、私の女子力ちょっと弾幕薄いよ。私の女子力ですごい力を目覚めるよ。マテリアルは女子力の高、解放したいアビリティを選んでください。マテリアルは装備したいマテリアルを選ぶ。どのマテリアルにしようかな。組み合わせも大事だぞい。装備したいマテリアルを選ぶのだ。
強くな、解放したいアビリティを、これは解放されて、よりこれさ、これより一緒、これは最大 HP が上がるのだ。ま、任務内、私の得意な武器を選択。広範囲に爆発。任務内容に合わせて選択する。多くの弾か、これも使えそうなのだ。多くの弾を。コンパクトで、任務内容に合わせて選択か、これも使え、コンパクトで、任務内容に合わせて、マテリアル、女子量、解放したいアビリティを、これはまだ、最大 HP が上、これはまだ、最大 HP が上昇するわよ。マテリアル、任務内容に、私の得意な武器を選択する、電車、見えないところで強化してるのよ。電車はできないけれど、多くの弾、任務内容に合わ、多くの弾を同時に発射するか、任務内容、そうだ、コンパクトで厚、まったく、どう？コンパクトで厚、任、先の得意な武器を選択する場所だ。スイーツガールズの武器がよく、相談数が多く、多くの、任務内容に多くの弾を同時に、コンパクト、にゃー、コンパクトである、任、私の得意な武器を選択する、パーツをつけずとも、センキュ、任、相談、多くの弾、こいつも、多くの弾を同時に、コンパクトで、こいつも、好きたるもの、コンパクトで扱いやすいが、ま、じょ、解放したいアビリティを選ぶのだ。これは最大 H、 これは最大 HP が上昇するようだな。待て、任務内容に合わせて選ぶんだ。私の得意な武器を選択する場所だ。かっこいい。広範囲にば、多くの弾、任務内容に合わせて選ぶんだ。多くの弾、相談数も多く、コンパクトで扱い、面倒、任務内容、コンパクトで扱いやすい、に、私の得意な武器を選択する場所よ。二丁拳銃、コンパクトで扱いやすいけど、しゃ、多くの、どんな武器でも使いこなせるわ。多くの弾を、レンジャー部も充実してきたわね。相談数も多くて射程距離、に、私の得意な武器を選択、敵を、この剣に切り裂けないものは似合っているでしょうか。この剣に切り裂けな、似合っているでしょうか。敵を投げ払う近接用武器で、任務内容、扱いや、そう、弾を複数、似合っているでしょうか。剣同様、任務内容、剣同様、団長たるもの、なんで、剣、任務内容、剣、似合っているでしょうか。弾を複数同時に発射すると、扱いやす、似合っているでしょうか。団長たるもの、任務内容に合わせて選ぶこと、扱いやすい飛び道具です。射程、マテリアルは、装備したいマテリアルを選ん、スロットは足りるでしょうか。どのマテリアルにしましょうか。装備したいマテリアルを選ん、どのマテリアルにしましょうか。組み合わせも大事です。スロットは足りるでしょうか。組み合わせも大事です。装備したいマテリアルを選んでください。スロットは足りるでしょうか。どのマテリアルにしましょうか。スロットは足りるでしょうか。組み合わせも大事です。スロットは足りるでしょうか。
組み合わせも装備したいマテリアルを選んでください。秘められし力を解放するのが女子力マテリアル、マテリアル装備したいマテリアルを選ぶみゃ。任務なベリーナの得意な武器を選択し、遺体の行くみゃよ。後半扱う弾を複数、これどう使えばいいのかみゃ。弾を複数同時に扱う、これ結構得、扱いやすい。装備を整えるよ。ジムミッションをプレイするよ。さーて、どの全身全霊で撃ち抜いてあげちゃうよ。ドラゴンの封印が解かれたことによって、私たちもこの異世界に飛ばされたという事実が判明したわけだけど、ここに来てその封印を解いた張本人であるダークエルフがこの城の地下に潜んでいるらしい。ダークエルフが盗んだ魔導書が異界の門の解放に関係しているのは明らかなわけだしね。ダークエルフからそのあたりの情報を聞き出せれば元の世界に早く戻れるかもしれない。まさかこの城の地下にダークエルフがいたとは。千載一遇の好機、神よ感謝します。ダークエルフもこの世界の住人なんでしょう。なんでドラゴンの住人を解いたのかしら。ダークエルフはミドガルドの人々に最悪をもたらす存在です。ドラゴンを解き放ち、虐げられてきた積年の恨みを晴らしたのです。ダークエルフめ、この手で捕らえて、どうしてくれようかしら。少し落ち着いてください、姫様。そのような状態では足元を救われますよ。虐げられてきたとか言ってたけど、ダークエルフは恵まれてない環境の種族みたいですが。まあどう対応するかは相手の出方次第ね。よし、そこの獣娘さん、ダークエルフの匂いはどの方角からですか。うんか、やっぱりこの奥みゃ、匂いにどんどん近づいてるみゃ。地下は複雑に入り組んでいるようだ。散開して調査する。ダークエルフが襲ってくるかもしれない。みんな気をつけろ。岬森の領域出撃 OK です。選ばれたからには全力で頑張ります。バディを組むからには頑張るんだぞい。選ばれたからには頑張るにゃん。私の足を引っ張らないでください。もう
何でもやっちゃうみゃ。目標を見つけ出すのです。やるみゃ。時間がないようです。急ぎましょう。なりました。先に進めるようになりました。目標を発見。任務成功です。やったみゃ。ダメージを受けずに任務完了みゃ。とってもいい感じみゃ。何かいいことでもあったみゃ。みゃ、強くなっちゃったみゃ。あんまり出なかったね。地味なのも悪く少しはお金の足しになったかな。いたぞい、ダークエルフなのだ。手配書のやつかな。確保したわ。気絶しているよね。よし、安全なところまでみんなで運ぼう。城の地下牢にダークエルフが倒れていたので保護したのだ。今、アヤッチが救護部のスキルを使って手当てをしている。いくら異界の門を解放したダークエルフでも、モンスターがたくさんいる地下なんかに置いていけないのだ。このダークエルフ、綺麗な顔つきで
シルビアから聞いていたイメージと違うのだけど、本当に悪人なのか？ダークエルフめ、あなたが父上を。待て待て、決めつけるにはまだ早いんじゃないのか？いいえ、このものです。このものに違いないのです。うにゃー、シルビアが暴走し始めたのだ。ミナギ、なんとかしてくれ。姫様、ごめん。ありがとう、ミナギ。お姫様を少し離れた場所で気づかせてあげて。この子は手配書のダークエルフにそっくり。魔導書を盗んだ本人に間違いなさそうね。かなり衰弱していますし、体を温めた方が良さそうです。ダークエルフを運び出すための担架が必要だな。誰かそのあたりのもので担架を作るのを手伝ってくれ。どうしてここにいるみゃ？ん？どうしたの？いや、なんでもないみゃ。なんだか変なメリーナだな。まあいっか。全身全霊で撃ち抜いてあげちゃうよ。ずいぶんと長い間閉じ込められてたみたいね。アヤ、このダークエルフの容態は？はい、とりあえず応急処置はしました。息はしっかりしているし、命に別状はないかと思います。そのダークエルフ、目覚めたら危険じゃないかみゃ。でも傷ついてる人を放っておけないよ。ん？何か聞こえないか？またさっきのモンスターでしょうか？違います。この方向はドラゴンです。あの忌々しき漆黒のドラゴンです。この辺境まで戻ってきたのです。ドラゴンの炎から異形が生まれた。ドラゴンの青い火炎に気をつけて。そんなこと言ってられないわ。急いで応戦するわよ。え？メリーナなのみゃ？本当にみゃ？選ばれたからには全力で頑張ります。サポートはバディとなった私に任せろ。
この任務を早く終わらせて料理の準備をしないといけませんね。敵の攻撃をしのぎ切るんだぞ。頑張ります。時間がない。バカしませんぞ。嫌なんだよ。見ちゃダメ。見ちゃダメです。Thank you.
になったぞ。敵の増援だ。到着したみたいだな。なったぞ。指定ポイントに到着。任務成功だな。恥ずかしかったです。すごいです。どうしたらこんな成績を取れるのか教えてください。レベルアップです。あんまり出なかったね。地味な少しはお金の足しになったかな。あ、ドラゴンが飛び去っていく。あんなのと戦わなきゃいけないの？大きすぎるよ。今ある装備では倒すのは無理な気がする。戦車を軽く持ち上げそうなサイズですね。あの鱗では波の火器は通用しないだろうな。ところどころ異形化しているところがあったのだ。そこはきっと私たちの武器が効くはずだぞい。そうだな。諦めるにはまだ早い。作戦を立てる前から諦めるなど言語道断だ。ふう、今は見逃してくれたって感じかしらね。全員無事でよかったわ。あなたたちは不思議です。え？何か変でしたか？我がオルタニア軍でも倒せなかったドラゴンを相手に、ひるみもせずに立ち向かうなんて。お姉ちゃんたちは底なしの怖いもの知らずにゃん。そう、サキは怖いもの知らずなのだ。さあ、ご褒美にメリーナをモフモフする。やめなみゃ。ずるいのだ。私もメリーナをモフモフしたいのだ。さて、マイ部長、これからどうしましょうか。結局魔法使いには会えませんでしたか。魔法使いは引き続き探す必要はありそうだな。ただ今日は疲れた。そうね、一度キャンプに戻りましょう。これからのことは休みながら考えましょう。今日はみんな本当にお疲れ様。今まで誰もがドラゴンを伝説上の生き物だと思っていました。けれどその伝説は今まさに私たちの前に立ちふさがっています。3ヶ月前、異界から戻ったドラゴンは人間に復讐するために町や村を次々に焼き払い、世界を混乱させました。そして父が魔法使いを連れて儀式の山を登ったというのが
3ヶ月前の同じ頃。そう考えると、封印を解いたのはダークエルフではなく、我が父上なのではないかと、不安に駆られます。もし、そうであったとしたら、私は、一体どうしたらいいのでしょうか。ミッションをプレイするよ。